さんこんばんは。今日は落ち着いたシーンをお届けしたいと思います。よかったら見てください。それではスタート。
せいかな。本当に何も考えないで目を閉じて自分の心音を聞いていたのでなんか本当に眠くなってきちゃいました。どうしようかな。やっぱりちょっと早めの心音も取りたいなと思うんですけど、どうしようかな。なんだろう、ホラーゲームとかやろうかな。ね、スマホのホラーゲームがいいかな。ホラーゲーム、最近ハローネイバーっていうホラーゲームなのかな。でもなんか人のお家に入って謎解きするみたいなゲームなんですけど、すごい楽しかったですそれをね、結構バクバクしながらやってたと思うんですけど、そうですね、なんだろう、私はなんだろう、スマホのホラーゲームといったら青鬼くらいしかやったことないんですけど、何かおすすめのホラーゲームあったら教えてください怖いホラーゲームの実況とか見ればいいかな。そっちの方がいいかもしれないですね。古谷探検という動画を見てる時の心音を撮りたいと思います。
後までご視聴いただきありがとうございました。よかったらチャンネル登録と高評価、コメントもよろしくお願いします。それではまた。